こんばんは。資産経験未経験者投資信託から始める方がいいんでしょうか。あと全く別の話なんですが、本で読んだ内容を長く記憶する方法をご存知でしょうかということなんですが、そうですね、投資信託からやった方がいいんじゃないですか。それは、資産形成って流行ってますけど、多分ほとんどの人は形成できないですからね。特にいわゆる投資家みたいにボーンとやってダーンって稼いでみたいなのもほぼないので、そうだ、だからなんかね、いるんですよ。だから僕はなんか投資の話すると、大悟の投資の話は間違ってるみたいに噛みついてるやつがいたらしいんですよ。誰だか知らないけど、Twitter なんか YouTube なのか、なんか TikTok なのか、なんかわかんないけど、なんかいたらしいがいるんですけど、もう本当そういう人に言いたい。投資ってさ、儲けるためにやってるわけですよね。ね。ってことはまあビジネスをやって、ビジネスにお金をボーンと入れて、それを大きくしても、まあ、株を買って投資でね、大きくしても、まあ何でもいいと思うんですけど、さ、一個だけ言いたいんだけどさ、俺より稼いでから言ってもらっていい？はい、文句言うんだったら、あなたより多分はるかにお金の使い方うまいから、誰だか知らないけど、俺のこと批判した人、はい、僕の投資効率やばいですよ。 iPhone1 台で10億とか なってますからね、僕ね、これでね、これとこれとこの本でね、はい、多分あなたが多分ね、突っ込んでるお金よりもはるかに少ないお金を使って、僕はあなたが、多分一生かけても手に入らないレベルの金を稼ぎ出してますから、これを投資と言います。はい、僕はなんで株とかをバンバンやらないかっていうと、理由は簡単ですよ。自分に投資するのが一番早いんですよ。はい、以上。だから投資信託は、から始めるのが一番いいと思います。で、銀行とか手数料が多いとからやめてください。はい、切り抜きいかがだったでしょうか。この動画の概要欄の方から、今なら僕が作った D ラボ動画配信サービスですね、の無料の体験リンクと僕のオーディオブックが無料で弾けるリンク入ってます。よかったらぜひチェックしてみてください。さらにチャンネル登録のもお忘れなく。それではバイバイ。